さっきふわっと嗅いだだけでも少しなんていうの、柑橘っぽい香りしたんだよ。だから少しね、やってみる？してみたいなと思って。結構いい香りする植物の周り歩くだけでもさ、ふわっと感じるから、そこで立ち止まって上見ると意外とね、ホオノキとかもそうだけど、いい香りいるんだよ。それってやっぱさ、葉っぱ自体嗅いでさ、いい匂いと思ったら蒸留してもやっぱいい匂いするの？そうだね。やっぱ葉っぱからすでにいい香りするものってあんまりないから、森のものではね。そこは外さないんだ。あんまり外れないかも。へえ。だから結構なんだかんだなんか調べるとかよりさ、自分の嗅覚信じて歩く方がさ、いい香りに出会える可能性は高いよ。へえ。